おかげさまで、たくさんの、あの方々の顔を見ながら喋って、やっぱりあの顔が見えないと寂しいですね。ということで、今回ちょうどですね、お話をいただいて何かなと思ったら、今ずっと私いろいろ調べてたんですが、たまたま、ここにあの平戸町、皆さんご存知ですね、平戸町、この平戸町の、人別町、要するに修士改め町ですね、これが、原本ではないんですが、九州大学が発行した小冊子をちょっと発見いたしまして、それには、実は寛永11年、1634年ですね、これから慶長じゃなくて万延2年までのものが、まあ、飛び飛ぶですけども、載っております。ということで、平戸町のものをずっと見てみますと、非常に面白いものがありましたので、これを今、必死になって、まだ解析をしている、おる途中ですけども、皆さんにもこの一端をご紹介できればなというふうに思っております。この平戸町、ご存知のように、長崎が開港したとき、今から450年前、ちょうど450年前ですね、開港したときに一番最初にできた町ということで、長崎の歴史には非常に重要な町ではないかなというふうに思っております。で、平戸町というのはどういう町かといいますと、ここにありますように、ここですね、これ平戸町、もともとできたときは横志浦町の後ろ側に平戸町というのがこうあります。そして文知町、岡浦町、横志町、平戸町、大村町、芝原町、この六ヶ町で長崎の町が一番最初にスタートします。ここよく見てみますとですね、実はこれが皆さんよく見る図だと思うんですが、長崎、寛永長崎構図というやつです。それでもう一つちょっと余分なことを申しますとね、ここに堀があるのをご分かりますよね、皆さん。長崎に堀がある。ここと、ここ。これよくよく見てみますとですね、長崎の町、六ヶ町が拡大した後ではないかというふうに考えます。一番最初はここです。ここまで、これが六ヶ町ですから、六ヶ町のちょうど外側に堀があります。そして、それから、高知の上で人口を増えたぐらいに逆に言うと今、豊後町、筑後町の、あの、商工会館のあるところ、あそこのところに、二の堀ができます。そしてその次に、今、桜町小学校のちょっと先のところに三の堀ができます。こういうふうにしますと、ずっと長崎が人口が拡大して、貿易都市長崎というのが拡大していくのに従って、堀がどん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 外側に行った。これはいろんなことをあの堀について言われておりますが、これは結局、長崎とその外側、要するに大浦半領との境目、これを表す一つのシンボルではなかったのかなというふうに今考えて、それの、どうやって理論付けをしようかなというふうに考えているところです。まあ、ということで、ここに平戸町、もうど真ん中に平戸町、あとここの平戸町と横志浦町は合併します。同じように、岡浦町と文知町が合併します。ということで、後には六ヶ町じゃなくて四ヶ町に変わっていきます。ちょうどその時期がですね、横志浦町と平戸町が合併するのは寛永10年ぐらいじゃなかったのかなというふうに考えております。これ後で資料が出てきますので、その時にご紹介します。で、じゃあ平戸町はどういう町かということで、昔のこれ、こっち地図です。これ上とも同じあの平戸町の地図なんですが、こちらの方が蒲島町です。こちらが蒲島町、ここに階段があるの分かりますかね。ここにも階段、この階段、こちらの階段は今も残っております。でこちら側はスロープになってます。そしてこの辺りがですね、こう掘り下げられて県庁、まあ、旧県庁坂って言います。県庁坂につながっています。そういうふうな位置関係。ですから、この辺りが横志浦町ということになるわけですね。で、同じように下、
これあの下も同じようにここに階段がありまして、ここにも階段があるということで、これも当時のこの図と全く同じもの。そしてここにですね、石垣があるの分かりますかね。これ大浦町との境目です。今もこの地形残っております。あのビルなんか解体してちょうどあそこ大浦町ですから、前の県長崎県庁第二別館、今解体して別のビルになってますけども、そこのところを見ていただくとこの段差がはっきり残っております。こういうことで当時の地形とあの今の地形はあんまり変わってないというふうに考えられる。これが拡大図です。この石垣、この階段が今でもちゃんと残って、こういう行き来ができてます。でここは NTT のビルがこの辺にある。でここに分かりますかね、堀と書いてあります。これが堀の跡です。そしてここにどういう人たちが住んでいたかというと、こういう人たちが住んでおります。そしてここ石本康部、これが平戸町の大人と言われる人です。何よりこれは中川ですね。どういう人が住んでたかというのは、全部ここにですね名前が出ておりまして、これで確認ができます。でこれが県庁の方ですね。ここにありますこの坂、これが旧県庁の方です。昔は階段だったんですね。でそれが今こういう風になってます。これからずっと上がっていって、また少し下るという感じですね。でこれがこちら側の反対が旧県庁跡地ですから、この坂をずっと登っていくも、この辺が頂上で下がっていくと、こういう形になってる。ですから平戸町というのはこういう形で、今現在の範囲、こういうような範囲が平戸町の範囲だと。ですからこの辺りから大村町がこう続いて、この辺まで続いてくる。そしてここが他浦町という形。で当時の平戸町の人口ですけれども、この人別改め帳、また収支改め帳から見ますと、寛永11年、これ、はっきり分かるんですね。男155人、女性176、合計331。これが寛永11年、1634年です。この1634年というのはですね、意外とおいしい年号でして、これを覚えておくと、大体長崎の3つのことが言えるんです。まず一つは、くんちが始まった年、それからもう一つはですね、眼鏡橋を作り始めた年、それからもう一つ、出島を作り始めた年、この辺ですね。で、大体、出島はこれから2年ぐらいかかりますので、寛永13年か、完成と、こう覚えておけば、大体3つのことが言えるという、非常に効率のいい、おいしい年号なんです。で、次に寛永14年のものがありまして、これが男150名、女性163、合わせて330と、こういうことでずっと行きまして、満治2年、1659年、これだと、ほぼですね、同じなんです、男の方、155名、女性が150、ちょっと減りまして、全部で312名。こういうことで、平戸町全体の人口というのはあんまり変わってないということなんですね。人口は変わってないんですが、中の人たちはがらり変わります。そして、これの元になったのが何かというと、これです。実際の本を、まあ、スキャンして持ってきたんですけども、こういう本です。珍しいですよ。ガリバン釣りですよ。昭和40年です。ガリバン釣りのもので、寛永11年、平戸町、それから横潮浦町というのがここに書いてますね。だからこの頃、やっと合併した直後ぐらいじゃないかなというふうに思われてます。そして、
人数改め帳とか人別改め帳、それとかですね、収支改め帳、いろいろ表現があります。これは大体同じ意味を示しています。でこの寛永11年の平戸町横千浦町人数改めの帳というのは日本で最古の収支改め帳ではないかと言われております。これ以前の収支改め帳は発見されておりません。ということでこれは非常に貴重なもの、そして大事な長崎の、まあ、史跡といいますか、資料というふうに考えられております。でその他にこれは表紙だけはですね、実はこの本表紙だけは印刷なんです。であとは全部これ中身なんですけども、こういう中身のタイトルだけ取り出したんです。こういうふうに全部ガリ版なんですね。まあ、非常に懐かしい思い出、このガリ版のやつ読んだんですけども、そういうことでこれだけの資料が、実は残されています。でその中でですね、皆さんに今からご紹介したいと思っているのが、先ほど申し上げました、平戸町大人、この方は石本新兵衛、これ寛永11年の人数を改めやられた方、そしてそこにですね、これ中身がここに欠けておりますが、石本家は法華宗本来寺、そしてここに京井滝申し候というのはどういうそのお寺との関係があったのかということを書いてあります。要するにお経、要するに二千種のお経ですね、これをちゃんとお坊さんから読んでもらって、そういう お寺参りもちゃんとしてますよと、こういうことです。でそこに名前が石本新兵衛とありまして、普通皆さん収支改め帳を見られたと思うことがあるかと思うんですが、普通は印鑑なんです、こうしてないと。ところがこの時代は顔を書いてます。で面白いですね、ここに顔ですね、ここに顔、これを皆さんにご紹介させていただきたい、こういうふうな顔を書いてる。そして次に法華宗同じく本殿寺石本新兵衛、これは息子です。あ、ごめんなさい、これですね、次の寛永18年13年のところにも同じようなものがありましたんで、ずっとこれ時代は違いますけども並べて書いております。そういうことで法華宗本殿寺年69、こういう数字が見えました。これが寛永19年です。そうしますと69歳、もうものすごくね、まあ現代だと69歳はまだまだと思われますが、これ寛永19年ですよ、これ69、すごい。それとかその隣ですけども、同じく残念ながらですね、奥さんの名前は一切記録には出てきません。当時の公式文書、まあ、文書には全てですね、何々の女房、これで全部済まされております。で同じようにもし旦那さんが亡くなった、そうすると何々の御家というふうに書かれております。でこの時、寛永19年ブルーのところは寛永64ということになりますから、5つ違いの夫婦だったということがこれで分かります。そういうことで同じようにルート石本家息子正左衛門、それから その後のあれには子供と書いてあります。さらにその次寛永19年には息子と書いてあります。そういうことで、その時に寛永19年には、29と、こういうふうに、そしてその他にですね、実は石本新兵衛さんの、まあ、次男と思われる方、石本義兵衛という方がおられるんですが、その方は天草に行っております。で天草の石本家というものを天草で作っております。そしてこの天草の石本家はですね、海の小山家、陸の
石本家で言われるように天草の中で豪商といいますか豪のこういうお金持ちの二つの家の一つになった。でこの小山家というのは皆さんご存知の小山秀吉、それとか北の織部、大浦を埋め立てた北の織部、こういう人の実家なんですね、小山家というのは。それと匹敵するような要するにお金持ちの家をこの石本新兵さんの息子慈兵衛さんが築き上げたということで、非常にこの天草の石本家と長崎の石本家、非常に幕末までいろいろ交流があったようです。同じように慶安にね、こういうふうに石本家の、情報がここに書かれております。でそれをまとめますと、こういう、太平19年の平戸町人別帳と、比べますと、こういうふうにですね、これがご先祖様、石本家のご先祖様です。両軍という方です。もともと平戸の人です。平戸から長崎に、平戸で新兵が生まれてるんですが、両親と共に長崎に来ています。そして長崎で貿易商をやって、この貿易商は何があったかというと、御朱印船貿易です。実はこの石本という名前はですね、長崎大官末次平蔵、末次平蔵も御朱印船を出しており、朱印船を出しており、その御朱印船の絵馬、船絵馬と言いますけども、その絵馬の中に石本の名前が載っております。ということで末次平蔵と一緒に御朱印貿易をやったということが確認をされております。これが、あ、ごめんなさい、これが新兵さんですね。ですからかなりの、商売上手。そしてこの新兵さんの息子にこういうふうに商材も黒毛も、それから娘の下も支援、それから慈兵衛さん、こういう方がおられる、これが大体石本家の一族になります。そしてその下にたくさんの奉公人ですね、奉公人がいたということになります。まあ、この辺ですね、特にこの新兵さんの奉公人の菊さん、これは子供連れで奉公してます。ところがこの子供連れのですね、この伊藤さんというのがちょっとね、菊さんの娘、この方は庭子と言われております。庭子というのは何かというと、正式にですね、奉公人同士で正式に結婚しないで、子供が生まれたという時に庭子というあの名前を、名前というかその呼び方をするんですね。こういう状況が出ているというのがこの人別帳から分かるんですね。まあそういうことで、非常に石本家というのは平戸町の中でもあの有力商人の一人だった。そして寛永11年にはこの新兵衛さんは大人に就任をしております。ここに平戸町大人石本新兵衛、そしていろいろ調べていきますと、石本家は寛永 10年、1683年頃に平戸町大人に任じられたが、初代新兵衛から10代公平で233年町大人を主修していると、最近年で発行された長崎志士の中に書かれております。ところがですね、よくよく調べてみますとちょっとあの疑問が出てくるんですけども、まあそれはちょっとさておいて、それの補強する材料としてここにいろんな長崎諸役人増減書き付けとか、それから慶応元年長崎諸役人名簿、こういうものがあって、そこにはこれの裏付ける記述が全部書かれております。ご先祖様は新兵衛さんだよということで書かれてるんですが、実は
この主張とですね、流し人の矛盾があるのは、寛永14年、平戸町大人、先ほどのこの資料に載っておりますが、平戸町大人は大阪屋や上門の城と、はっきり書かれてるんですね。この人別帳の大人のところに。そして同じく慶安4年、平戸町大人伊藤吉上門。そして同じように万治2年、平戸町大人佐藤吉上門。こういうふうに、当時、人別帳の大人の名前が、長崎獅子とかなり食い違っているということで、これはね、ちょっともう少しよく調べてから書いていただきたいなと思っております。でどちらが嘘かどうかというのは今私も一生懸命調べているところでございます。そういうことで万治2年、この佐藤吉上門さんが調べた人別帳というのはこういうタイトル、これタイトルです。これだけがタイトルなんですよ。ものすごくややこしいタイトルなんですよね。これ書き物、平戸町家持借家収支改め書き物76通のうち、元来書き物41通、黒み書き物35通というの。これは何かと言いますと、この75通というのは、要するに自分たちは収支改め受けましたという一つの書類だと思います。でこれをかまるというふうに見ると76書体あったと。そしてそのうち元来というのは実はもともと仏教徒でしたというのが71書体。そして転びというのは転びキリシタンです。これが235書体。これだけ書体数があり、そのうちに男155人、そのうちに131人はもともとの仏教徒、黒帯は24人とこういうふうに細かく実は当時は調べられている。しかももともと仏教徒であったのか、それとも黒帯であったのか、こういうことまでちゃんと調べて奉行所に報告をしているというのがこの寛永年間の収支改めという特徴ですね。寛永年間というか寛永から以降。そしてその中にですね、また面白い方がおられまして、池本小四郎という方です。当時の長崎にはいろんな 国籍というか人種とかそういう方がおられます。この池本小四郎のお父さん、これは高麗人です。高麗というのは今の朝鮮半島ですね。朝鮮半島の旧国名です。幼少の頃長崎に来てキリシタンになり、そしてその年キリシタンになった年ですね。マカオに渡る。マカオに渡って慶長2年に長崎へ戻ってきて、寛永6年から8年にかけて要するに転んだ。でところがですね、南蛮人の子供を実は養子にしていた、養育したということで、寛永13年、マカオに追放されます。要するにこの時、寛永13年というのは何かというと、南蛮人を追放したんです。要するに、出島に入る者以外は全て追放です。ですから、この時に一緒に、要するに自分は南蛮人じゃないんですよ。でも南蛮人の子供を養子にしていた、これは法律に触れるんです。そういうことでこの方も一緒に追放ということに、非常に、時のキリシタン弾圧の影響を大きく受けた方なんですね。でこれがその家系の図です。ここ高麗人というのが池本小四郎の父親ですが、名前は分かりません。そして母親、そしてその下に池本小四郎という人物が子供、長男です。そして次男、聖五郎、聖八、こういう人間が残されます。
ただここに母親と一緒だったんですね。そして次にこの池本小四郎の家にはこういうだけの奉公人がいたということは、そこで大きくおそらく貿易をやって貿易商だったと思います。こういうことで貿易をしてたんですが、いきなり親父が、ね、主人がマカオに追放されるという悲劇に見舞われております。これがですね、その前、寛永11年のその池本家の収支改め帳と思われるものです。ここには池本という名前一切出てきませんね。ところがここにですね、変動、日本の名前に変動ってあります？便利ないですよね。でこれはですね、どうもキリシタンの洗礼名ではないかというふうに言われております。あとヘンドリックとかね、ベンドとか、こういう名前のなまったもの、そういうものが、これは高麗の人ですから、名前は自分でつけるほうが、シェメアな、自分でつけるしかないわけですね。そういうことで名前をつける。そして奥さん、それから母と書いてあります。それから娘の、まあ、息子人2代も、同三代も、それから慶五郎、慶八、ずっと、あとは、ここから奉公人の名前をざーっと書いて、これだけの奉公人を抱えてたわけです。大棚ですよね。ところが、いきなり、この主人がマカオに追放されるということになってしまいます。そして、これがですね、古賀十条先生がこの辺のところを、解説をされております。高麗人変動西安の場合を挙げることができるということで、変動というのはキリスト名弁当のに該当するものと思うと、洗礼名ですね。そしてマカオへ渡り慶長2年うんぬんとこういうふうに書いてありまして、慶長13年9月マカオへ放流というのは追放のことです。長崎はキリシタンの都であり、皆、長崎居住の者は皆キリシタンである。そして他郷より長崎に移住する者、またことごとくキリシタンとなった。これは後で説明しますが、ほとんどよそから来た人はですね、すぐキリシタンになっていく。それはやはりキリシタンじゃないと長崎で生活するのが非常に不便だったからです。ということで、宗教の信仰に関わらず、生活のためにキリストになったという方が多いと思います。そして、長崎に入ってきた高麗人たちも残らずキリストとなったというふうに言われております。そういうふうにして、源田の国関連の初め頃までは長崎の市民と同様に転ぶのは意外に少なく、慕ってキリストの改宗門のため清き殉教の模範を示したものさえあったということで、寛永の頃、源田から寛永まで慶長源田寛永と続きます。ですから寛永から源田から寛永まで、初め頃 2,3 年頃まではやっぱり長崎は本当キリシタン一色だと。それから例えば橋川権六とか竹中うねめの将、それから水野越筑前の神、こういう人たちが来て徹底的なキリシタン弾圧を行って、長崎は寛永19年頃にはほとんど全て、仏教徒に転向してしまったということになります。でこれ先ほど申し上げましたように、なぜ追放されたかといいますと、寛永13年に、老中より長崎奉行への通達書が出ております。ここでこれですね、キリシタン収支これあるところは従領に従って追放しられる宣言のことということで、キリシタンであれば追放するということになります。それからキリシタンを訴えたら褒美はあるよと、
これは300枚あるいは200枚。これは銀1枚2枚って言いますね。これ銀貨っていうか塊ではないんです。実は銀43文目を一包みに包んだものを1枚と感じています。それからここですね、南蛮人の使者日本に残らず置き候ろうよ固く申し付け、要するに南蛮人、要するに外国人の子供は一切日本に残しちゃならないと、ね、でここでこれに違反した者においては死罪、一類の者その咎の軽重により申し付けばいいこと、こういうことでかなり重罪を課しますよと言っておられます。でここです、南蛮人長崎にて持ち候子並びに右の子供のうち養子に捕まつる輩の父母などことごとく死罪であるが命を助け南蛮へ使わし候。本来ならば養子にした者も養子にした父母これも死罪なんだと。ところがそれではあんまりだと思うんで国外追放にするよと、こういうことを言ってるわけですね。そういうふうにして徹底的に南蛮人、要するにポルトガル人ですね、主体としてはポルトガル人を国外追放して、それに関わるものは全て国外追放、こういう処置を実は徳川幕府は取っております。そういうことで、この池本小池本さんはずっと商売をその後も親の後を継いで商売を続けてたんですが、慶安4年から万治2年にかけて、この収支改め帳の中には載っておりますけども、ご覧のようにどんどんと実は没落をしていったというのが分かるかと思います。ここにはこれだけの人がいたんですが、もうここはこれだけですね。こういうふうに、人数がしかも持ち家から借家に変わっております。そうですね、借家、こういうふうに没落をしていったというのがここでははっきり分かると。そしてですね、これ伊予屋千代松さんという方もおられるわけです。もこれ、いよいよ千代松、寛永19年当時はですね、千代松は実際です。で、父親はいよいよ犯罪も、犯罪も、そして、寛永19年に病死をしております。で、これは何かと言いますと、母親がですね、母親が元南4年から南蛮人と同棲、要するに南蛮人と一緒に住んでたわけですね。そして子供を設けております。南蛮人の子供は女の子だったと思われます。名前は姫。そしてここにその寛永19年の収支改め帳といいますか、人数改め、人別改め及び証書正しという中に、母25年以前に南蛮人によりあい、子供一人持ち申し候につき、寛永13の年にマカオに使わされ候。で、この時に、この小四郎さん、寛永19年に実際の時ですよ。そして寛永11年、ここにですね、同じように伊予屋半左衛門の収支改め帳があります。そしてここに同女房とこうあります。これが南蛮人と前結婚してた母親。ところがこちら寛永18年のものにはこの同女房というのが消えております。この間に寛永13年に追放したのは間違いない。そしてここ、
この娘姫、これもいなくなっております。そしてここに婿千松、ここでいますか。そしてここにですね、中華ラビの原本には母と書いてあります。これよくよく見るとですね、ババと呼ぶのが正しいんじゃないかなと思います。昔の書物には濁点がなかなか打ちませんのね。ババ、要するに先末からしてババ、要するに祖母ですね、お母さんの母親と、こういうふうにして、考えればいいのかなというふうに思って、これしかしこれだけの奉公人が雇っている、ここも大きな、大玉であったというのがお伺い知れます。それでこれを年代見てみますと、寛永11年、家康清松は2歳。寛永13年、母親が追放されたときは、家康清松4歳と推定されます。で、寛永18年、家康清松9歳。19年、10歳。ですね。で、この19、10歳のときに父親も亡くなるんです。そうしますと、この、自分の祖母である母親の、祖母と一緒にですね、この家を屋という店を切り盛りすると、実際に切り盛りすると、こういうふうなことになってくる。そして安心4年、家屋家を持つ改め宗右衛門というのは29歳になっていることが確認できております。こういうふうにですね、当時の世相、当時の現象に非常にこの平戸町の人たち翻弄されているというのがよくわかるかと思います。それからここに二冠長野東四郎という方がおります。二冠というのは中国人の通称です。通称というか太郎さん二郎さんと一緒です。これを配合と言いますけど、父親は当時、これで寛永19年から慶長19年から寛永3年の間にキリシタンを派遣。寛永8年、中国に渡り、中国で病死をしております。寛永18年、要するに貿易のためにおそらく中国へ渡ったんでしょうね。そして、寛永11年の人数改め帳には、まだ、この二冠が戸主として名前が残されております。8年に中国に渡り、当地で貿易するというのが、いつ亡くなったかはここに記録にないんですね。ですからおそらく11年まで生きてたんじゃなかろうかと思います。そして息子が東四郎というふうに言って、3人の娘がここに記載をされています。娘さんはですね、全部名前があります。ちゃんと誰誰というのが名前がありまして、ちゃんとこういうふうに記録がされております。そういうことで、この中身を見てみますとですね、あ、ごめんなさい、県営って書いてますね。これ、寛営の間違いですね。寛営初期の長崎の決算の状況としましては、長崎生まれで、寛営3年から8年以前に長崎で生まれたものは、もともとキリシタンとか、幼少よりキリシタンとか、前からキリシタンであったということで、これは親がキリシタンだったが、子供がキリシタンであったと、こういうことですね。で2番目、島原、天草、福田生まれも、結構やはりこの天草、島原もキリシタンが多いんで、親の代からキリシタンというのが多い。で、他国から来たもの、およそ20年前、この寛永19年の20年前ですね。ですから、寛永の一番最初の頃に、というか、現代から寛永の初め頃に来た、くらい前は全て長崎に行ったら直ちにキリシタンということになります。これはほとんど 100% そうです。京都から来て長崎に着いたらすぐキリシタンだ。こういう方々もおられますので、これは長崎で生活をしていくため、当時ですね、この寛永の初め、それから元南、慶長にかけて長崎で生活するためには、キリシタンでなからんとい
非常に生活がしにくかったんだろうなということが推定できます。まあ、それを一つ例として取りますと、ここにですね、長崎のもの、生まれどころです。長崎のもの、幼虫よりキリカ、ね、そしてここですね、竹中うねめの様音大に遠町にて転び、だから竹中うねめの将の代にキリスタンを捨てたと、こういうことになっています。で、ここも同じように父親もですね、広熊殿のものだと。で、現在2年に長崎油屋町に来たけども、これも父親も即キリスタンだ。そして水の河内の神、この竹中うねめ町の前が長崎大館です。あ、長崎奉行の土地に遠町、要するに平戸町にいて転んだ、こういうふうに。で、母伊佐綾のもの、37年以前に長崎新町に参り、即キリストにまかりなり、竹中うねめ町の様恩大に遠町にて転び、というふうにして、大体みんなこういうパターンでキリストになった、竹中うねめ町水の河内の神の代に転んだというのが大体のパターンですね。それからもう一人ですね、ものすごく珍しい方がおられまして、サントドミンゴ教会に奉公していたと思われる神谷伝令だという方。これは年は寛永19年には40歳ですが、生まれは大村の人です。幼少よりキリスト、2歳の頃長崎和町に参り、9つの時にキリストの寺に奉公を使わせる。で、これ馬町です。そしてあの辺りのキリスト寺といえば、年代的に言えばサントドミンゴ教会かなと思う。ですからサントドミンゴ教会に奉公したと。で、5年間サントドミンゴ教会にいて、13の時寺をまかり入れ、13の時っていうのは実は寛永19年なんです。その頃にサントドミンゴ教会は壊されております。そういうことでこの年代的にぴったり合うということになります。そしてこの父親母親も実は元の7年に長崎馬町に参り、即キリスタンになったということですね。そして母は私同時に遠町にて右の恩大に転びというのは、竹中うねめの時代にキリスタンを捨てたということで、非常にこの方も珍しいんですが、さてこれだけの経歴を持っている人です。平戸町どうしたかというと、町中吟味の上確かなる受け人立てさせ、受け上組中に召し行き申し通ろう。これはですね、要するにみんなでこの人を受け入れるかどうか話し合いました。そしてしっかりした身元保証人を立てさせて誓約書を取った上で、組中というのは5人組のことです。5人組でしっかりそこを見守りましょうねということを申し上げた。そこまで実はこの収支争い帳に書かれてるんですね。で、これが、神谷伝兵衛さんとのそのサントドミンゴ教会との比較です。これにしますと大体年号的に合うんで、このキリストであってなく、サントドミンゴ教会ではないのかなというふうに推定したわけです。で、実は今までずっと言っておりますけども、キリストンバテレ、禁教令、長崎に出された前、いつかというと、慶長17年です。徳川家康が出したわけではありません。徳川秀忠です。
こういうことで徳川秀忠がこうですね、バテレン州門と御聖金なり、もしこれ違反これある輩はすべて、逃れるべからず、その都がを逃れるべからず、こういうふうに要するにキリストは禁教で禁じずとこう明確に書いております。まあこれにはですね、他のものも非常に面白いが、禁煙令もあります。ここにですね、タバコ吸うこと禁断せらると、ね、その上で売買するものは見つけにおいては双方の課題を取り上げて訴えたものにやると、こういうふうに書いてあります。禁煙令厳しかったんですよ、難しいよ。ところがこれはですね、ほとんど守られておりません。何となくとなく出されますけど、絶対にこの禁煙令は守れないということで、とうとう最後はですね、諦めても好きにしていいということで、当時の風習の中にもこのタバコというのはもうどんどん取り入れられております。残念ながら今もなかなか禁煙が難しいのは昔も今も同じだったのかなというふうに思います。で、これ読む必要はないんですが、徳川秀忠のバテレン追放の文と言われるもので、これも徳川家康が出したというふうに書かれておりますが、本当は秀忠の名前で出されております。これを作ったのは金地院崇伝という、要するに徳川幕府の宗教上の顧問ですね。全部漢文です。とてもじゃないけど読めない。でこれをですね、日本語に訳すばこうなるんですけども、剣は父となじ、本は母となす、人その中間に生まれ、3歳までにおいて定まる。これ日本はこれより深刻なりと、こういうことから始めまして、キリシタンの徒党たまたま日本に来り、直ちに小戦を渡し、蓄財を通ずるのみにひず、むさぶりて茶法を広め、商法をパドハナンと欲し、持って生き中の聖号を改め、おのがありとなさんとする。これ大化の兆しなし、シェーシェズンバあるべからず、日本は神国仏国にして神を尊び仏を、こういうふうに、要するに当時の、お坊さんたちがいかにこういうふうに見てたかということですね。そしてこれはちゃんと法律によってこれを禁止すべきであるという、ことを延々とこういうふうに、漢文で書いている。そして慶長18年という年号が入っております。これが全国に秀忠の名前で布告されるわけですね。そしてそれによってキリシタン宗門のいろいろなものが出てきます。まあ、定めというのは、まあ、バテレン訴人のことですが、これでも当時の、これはバテレンだけじゃなくて、当時は全て密告制度です。要するに、密告をしたら全て、ご褒美をあげますよという習慣になっております。そして先ほど申しましたように、銀1枚、銀43文目、これを丁銀という塊の銀ですね。それと豆銀というのがあります。これを組み合わせて43文目にして一袋に入れると。これが銀一枚の意味であります。それからもう一つ、高麗人の夫婦。高麗人同士の夫婦もな、この平戸町に住んでいた。で、これはですね、浮田秀家、これは文禄の駅ですね、の時に、慶長3年に岡山に連れてこられて、当時16歳です。で、慶長19年に長崎上町に来て、その当時おそらく32歳になってたと思いますが、キリシタンになったというふうなことです。そして、寛永6年から8年に転んで、推定48歳。そして、寛永19年、60歳で亡くなっておりますけども、この女房、慶長4年、
慶長の雪の際に小西行長の家臣に連れられて八代に行って、当時10歳。慶長16年、長崎からマカオに売り渡されております。人身売買です。22歳、マカオでキリシタンになります。そうしますと、キリシタンになりますと、当時はですね、キリシタンは人身売買をしないということになっておりましたので、この人は長崎に戻されます。そういうふうなことを、実は小林雄二先生は丸山雄太と当法門人の中で、そういうふうに、そういう習慣があったんだということを述べられております。で、元年2年長崎に戻っていった、その時27歳。で、川崎や助右衛門の女房として夫婦になったのは、根の年、この子供の年からですね、元年8年頃と推定をします。で、この一家がキリシタンを捨てたのは、竹中の年名の将が長崎奉行であった頃、ですから寛永6年から8年の頃、これは全員、一家全員一斉に好んでおります。こういうふうに、前歴が非常にですね、長崎日本人だけじゃなくて、高麗人もおれば中国人もいたと、こういうようなことで子供たちも、その子供たちも。で、ここにですね、和光にさらわれた当人夫婦の息子というのが出てきます。和光。ね。日本人だけを指すんじゃなくて、当時は中国の和光もいたみたいですけども、中国沿岸を荒らし回っております。そして、中国沿岸でもう片っ端から人を拉致しまして日本に連れてきて、日本で売りは渡すという声もあったそうです。ね、これを和光を馬藩と言ってます。八幡と書くんですね。で、長崎に連れてきた。そして長崎に来ますと、当然キリシタンになります。これが和光の様子です。そしてこの横瀬孫右衛門というのは当然そういうことですから、両親がキリシタンですから自分もキリシタン。ところがですね、水の河内の神の、要するに長崎奉行のキリシタン伝教の勧めをですね、断るんです。頑として聞き入れません。そのために江戸に送られます。江戸送りというのがあります。そしてこの時は有名なキリシタン屋敷はまだ江戸にありませんので、伝馬町の牢に入れられて、6年間牢に入れられます。そして、寛永9年に転んで、翌年10年に長崎に戻されます。ところがですね、横地浦孫右衛門の女房もは長崎にいまして、同時期、要するに寛永9年に転んでおります。そして、ところが、この横地浦孫右衛門の家というのは航空荷をたくさん使っている貿易所なんですね。ですからその間この奥さんがこの家を全部切り盛りしていたということが言えるかと思います。ところが寛永11年12年14年19年にはその記録があるんですけど、寛永19年後のから8年後の慶安4年とか満治2年にはこの横瀬孫右衛門さんの名前が消えております。どこ行ったんでしょうか。またこの貿易所倒産したのかなと、こういうふうに思われます。そして当時のですね、キリシタンでキリシタン屋敷というのはどこにあったかなと、江戸の図面を調べますと大体こんなところですね。そしてさらにですね、面白いって言ったら語弊がありますけど、雲仙地獄での拷問を受けた人、茶碗屋多平、借屋、小右衛門、女房の両親。女房の両親。で、この女房のご両親は肥前の者。慶長4年、長崎大村町に来た。当然、慶長4年ですから、キリシタン全盛期です。当然、キリシタンになります。そして、寛永3年から5年の間、キリシタンを捨てなかった。ということで、病入りという表現になっています。病入りというのは、雲仙地獄での拷問を示しております。そして、
母親は拷問によって亡くなっておる。病に日も日、雲仙にて、要するに、キリストのうちに病にて病死と書いてあります。病死というのは拷問によって死んだということです。拷問というのは絶対殺しちゃいけないんです。ですから、たまたまその拷問の時の傷が元で亡くなってもそれは病死なんですね。そういうふうなことで、こういう過酷な迫害を受けた方もおられたと。これがキリストの雲仙地獄ですね。この崖から突き落としてるのはちょっと誇張だと思います。こんなことはありえないと思います。殺すのが目的ではありません。宗教をキリスト教を捨てさせるのが目的ですが、殺すのは全く意味がないんですね。でここにも、有馬古老物語というのには、342年を松倉の元に使わす。松倉は手を尽くし品を変え、いろいろに恩赦めなられ候を言え、衆門転び申し候。いろんな長崎で発行されている、キリスト教関係の書物には、雲仙地獄に行ってみんな殉教したみたいな形。ところが、よくよく調べますと全部殉教したわけじゃないんですね。転んだ方が相当、約 80% 90% おられます。そういうことで、ここにも書いてあるように衆門転び申し候というのが正しいのかなと思います。同じように数十人を温泉だけの熱湯に投じというふうにやってます。そして同じように64人が5組に分けられ雲仙岳に連れ出された竹の重政はこれを起床のため山行きまたは山入りとし、熱湯攻めにより60人の起床者で64人のうちの60人と。だから4人は殉教したということになります。同じように、雲仙岳の拷問を受けた父親は逆にそれで拷問に耐えかねて転んだわけですね。そして同じように雲仙岳で拷問を受けた、神助夫婦というのがあります。この方は残念ながら雲仙に行って転んだというふうに書いてあります。そういうふうに当時の雲仙の拷問とかそういうものも生々しく実はこの注射ラスミちゃんだけで出てくるわけですね。そしてちょっと変わったところで御朱印船のですね、末継ぐ船の船頭の子供浜田新蔵というのが出てきます。この方は実は御朱印船で台湾で要するにオランダ商帝徳と渡り合って、オランダ帝帝徳、要するに台湾のオラン、台湾帝総督を人質にして連れ帰った人です。こういうことが非常にこの平戸町にもいた。ですから御朱印貿易の関係者もたくさん住んでたということになります。そしてこの方は自分の父親が末継ぐ船の船頭です。そういうことで一緒に行ってオランダ人と渡り合ってオランダのカピタンと言いますからオランダ総督ですね、これを日本に捕虜として連れ帰ってきた。こういうふうなことで島原天草の乱に父親と共に参戦をして最後は細川家に仕官をした。こういうふうな経歴を持った方がおられます。そういうことで、まとめという言い方はちょっとあれなんですけども、要するに当時の初期の長崎といいますか、慶長から元和寛永の初め頃まではほとんど長崎にした人は全部ですねキリスタンにもう間違いなくなった。そしてそれ以降竹中梅目町水の河内の神長谷川権六の代には
それが徐々に全部キリシタンを捨てる方向へ行き、寛永19年にはほとんど、キリシタンがいなくなった。そしてその中には平戸町の大人であった石本新兵衛、それから池本小四郎、それから家や千代松の葉、それからキリスト寺の神谷伝兵衛、こういういろんなですね方々がこの平戸町で生活をしてたの。だから平戸町というのはこの他におそらく長崎市内全部こういう状況ではなかったのかなということで、この平戸町の記録を見ていくと当時の長崎の様子が少しでも浮かび上がっていくのではないかなということで、今回のお話を終わらせていただきます。どうもありがとうございました。せっかくですので皆さんからご質問とか感想とかあればお伺いしたいんですけど、はい、あ、2点だけ、はい、平戸とか島原とか横須浦とかというのが六ヶ所の中にあるんですけど、この時はもうすでにその名前は長崎県内に存在していてたわけですよ。地名、地方名としては存在しております。あ、続いて裏というのはあそこの、向こうですよね、先ほどの、あ、それから平戸町は当時平戸ですね。ただ分地だけがですね地名ではないと言われている。これは人の名前だというふうに言われているんですが、これを語源だけはこの分地町の語源だけははっきりしました。ただ分地町、まあ一説にはね分地町もなかったという話があるんですけども、まあ通今のところ文地町というものがあったというふうにいろんな文献や文献というか古文書に書かれておりますので、あったのは間違いないんだけども、これは文地という地名ではなくて人の名前、またはそのいろんなその他から持ってきた名前であろうというふうに言われております。分かりました。非常にこう素人的な発想でいうと、はい、分かりにくいですよね、はい、なんでそんな名前をつけたのか。それであと、はい、あと1点、実は雲仙市から来たんですけども、はい、今年の5月に島原が築城450年の記念でですね、はい、講演会をされたんです、はい、でたまたま行ったんですけども非常に勉強になって、その後もずっといろいろとこうつながるたびにですね、なんか嬉しいなと思うんですけども、はい、こういう資料とか何とかで言う場合に、その西暦でできれば統一してもらいたいなと思うんですよね。西暦で年号をこういうの。で、大体まあ私の発想の中では、江戸時代が200年ぐらい続いて、明治維新が1868年で、その後こんくらいになったというのがあるから、例えば1600何年だったら、江戸の中期ぐらいかなとかなとかのがパッとこう来るんですけども、もう何十もある西暦じゃない年号で言われるとですね、なかなかこう、トンと入らないんですよね。良ければそういうふうにしてもらいたいと思います。以上です。基本的な書物の中には原則全部西暦を入れております。ただし同じ西暦がずっと年号が続きますから、おのおの一つずつ入れるのもちょっとあれなんで、大体一番最初に出てきた年号には全部西暦入れております。であとは、西暦を省いている部分もあります。基本的にここに出てきた年号というのは大体、慶長年間から元和、それから寛永年間のものです。分かりました。他にございませんでしょうか。よそから長崎に入ってきた人も、はい、もうほとんど全部がいわゆるキリシタンになったというお話を伺いましたけど、何をそうさせたのか、ならなきゃならないその大きな動機といいますか、普通だったらなかなかもともとあった宗教を捨てて西洋のそういった宗教には普通はなかなかこう抵抗があると思うんですけど、その中でなぜ
そうせざるを得なかったのか、大きなファクターは何だったのかというのを教えていただきたいと思います。まずですね、まず長崎に来て即キリストにまたりなり候、これほとんどそう書いてあるんですね。で、私もそれ何かなと思ってずらずら考えたんですけども、これという原因がどの文献にもまた古文書の中にも出てこないんです。で、これはやっぱり推定するしかないなと思ってたんですけど、まず一番最初考えたのがポルトガル人との商売のために長崎に降り立てるわけですね。そうしますとポルトガル人との商売の後ろには全部イエズス会があるわけです。で、しかも長崎の取引の主なものは生糸なんです。ポルトガル貿易と言いながらマカオと長崎の間の生糸貿易なんです。そうしますと生糸の取引所は逆に言うと岬の教会の中にあったわけです。そしてこれはキリスト教イエズス会の本部の中です。ということはイエズス会がキリストの取引にものすごく影響力を持っていたわけです。そうしますと長崎で貿易をするためにはイエズス会との関係を良くしなきゃいけない。そのためにはキリスト教徒である必要があったということがない。そしてその貿易商の家に奉公する人間たち、それもキリスト教である必要があったんではなかろうかな。それともう一つは周りが全部そういう意味ではキリスト教徒です。その中で仏教徒が単独で生活すると非常に苦しいと思います。そういうことで特に仏教徒といったら悪いんですけども、あんまり特定の方を除いてあまり宗教にこだわりを持ってない人が当時はたくさんいた。今までもそうですけどね。そういうことで、まあ商売のためだったらキリスト教にとりあえずなっとこうか、生活のためならなっとこうかというのが多かったんではなかろうかなというふうに推定をしております。よろしいでしょうか。はい、ありがとうございます。もうキリスト教になったということは洗礼をちゃんと受けた上でキリスト教徒になったんですか。おそらくそうだと思います。なんか洗礼台帳とかあったりするんですか。残念ながらその洗礼台帳、要するにキリスタン家系のものですから全部おそらく焼かれたか捨てられたか、それともう一つは漢文3年の大火がありますので、この時に消失した可能性もあります。現存はですね、残念ながら長崎でのその洗礼大帳は見つかってないんですよ。だそうです。他にございませんか。後ろの方どうですか。お詳しい方がそんな方がいっぱいいらっしゃいます。大丈夫ですか。あ、大丈夫です。じゃあ内容ですので、じゃあこれで紫さんのご講演を終わらせていただきます。もう一度皆さん盛大な拍手を。どうもありがとうございました。